一日の終わりに深い眠りにつきたいね。今日の嫌なことは夢が食べてくれるように、それでも大切なことさえも飛んでいってさよなら抱きしめたつもりの正しさ溶け出し手のひらこぼれた未来なんて見たくないのに、その先明かりを持って待ってる人手を振ってるから歩みを進めてきたの。これからの歩みを進めてくの。今ここに立ってるよ。いつもの弱のようにつまずく転ばぬように手を引いてくれたあなたがいる。いつもの弱のようにつまずく転ばぬように今度は手を引いて導けるように、大人になりたいと初めて思えたんだ。守る強さが欲しいと願った。もしも叶うならば優しい日々を君に、あなたが託した未来を君に